初めて出会った時に殺さなかったんだろう。天智くん、本当はね、私も学校行ったことなかったの。いやいや、すごい雨ですね。すごい。種も仕掛けもないんだな、これが。ありがとう。お客様だ。私の胸をわかってるじゃん。唯一金玉だけは読めるんだよ。失った希望